サムライマックの二刀流セットを買ってみましたということでやりたいと思います。で、まずサムライマックの2種類、炙り醤油風のダブル肉厚ビーフ、同じようにベーコントマト肉厚ビーフと、ドリンクも辛口ジンジャー、これが2本で、ポテトが2つにチキンナゲットというセットになっています。で、まずバーガーのこっちの炙り醤油風のダブル肉厚ビーフを食べてみたいと思います。いただきます。中身がこちらのダブル肉厚がこんな感じで、結構厚いですね。いただきます。この炙り醤油風のソースとこの肉厚のバーガーとの相性がまたこれが美味しい、いいですね。で、続きましてベーコントマトの肉厚ビーフいきたいと思います。こちらがまあ、見た感じあんまり普通のベーコンのように見えますね。ちょっといただきます。で、ソースは先ほどの肉厚と変わらずで、あとベーコンの他にレタスとトマトがこうやって入っている感じですね。で、あとこのジンジャーをいただきたいと思います。いただきます。まあジンジャーはジンジャーなんですが、まあ生姜がこれ入ってなくて、これレモンコーラみたいな感じで飲みますね。あとはもう食べるだけですので、ゆっくり食べたいと思います。以上でした。